当に着ちゃっていいのかな。いいんじゃない。だってモデルになっても人頭髪がかなっても私たちが着た上勇者様と乙女もまとった。ある意味これも使命が平和になったことを世の中に向かって発信していくのは。偉そうなこと言っちゃって。サイカが一番嬉しそうじゃないか。隠せないウキウキ感。私は別ウキウキしちゃうのが遠い。まあ隣に並ぶお相手そればっかりはね。じゃあその仮番子でお相手を決めて結婚。サイニャン、うん、いいかも。予行演習。ピア的にはじゃあさ、最初はシエラがお嫁さんで私がお嫁さんで、みんなまとめて戦いの旅は終わった。だけど私たちが本当に思いはずっとつながって大好きだよ。